埼玉県鴻巣市にある JR 高崎線の踏切で電車が車と衝突する事故がありました。電車が踏切を通過中に車が突っ込んだとみられます。JR 東日本などによりますと、午前8時45分ごろ、JR 高崎線鴻巣駅と北鴻巣駅の間にある踏切を電車が通過中に車が侵入し、電車の側面と衝突しました。車は54歳の女性が運転していて、警察などが怪我の程度を確認中ですが、命に別状はないということです。電車の乗客らに怪我はありませんでした。この事故の影響で高崎線は東京駅から高崎駅の上下線で、湘南新宿ラインは新宿駅から北で運転を見合わせていて、再開のめどは立っていないということです。